か私引いてない。待って、どっちってことはこっちが遅れみたいな。そうだね。お願い。サムだよ。あ、メロン。やばい、やっぱり私メロンやっぱマジ健在だよ。大丈夫。安心してって言われた私もしかして今安心してメロンいないって思ったけど安心してって言われて切実に相手を愛するようになる気持ちを歌ったオーバーニットちゃんの曲です。今までにないENHYPENの魅力をお見せできるそんな一曲です。ENHYPENってサウンド的に幅広くて、それに合わせたダンスとか、表情管理も含めて魅力だと思いますけど、Jさん次に